皆さんこんにちは。54期生株式会社スターレイク所属の三上彩奈です。今回は ABS さんから新しく発売されるシューズの商品紹介を ABS 開発責任者の後藤さんと行っていきたいと思います。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。今回紹介する商品はこちらです。何という名前でしょうか？はい、S999 という商品で、S1500 という商品があったんですが、それの後継モデルになります。はい、こちら26センチですが、同じ26センチでもかなり大きく見えますよね。そして非対称に見えますが、なぜこのような形になっているんでしょうか？はい、幅がですね、トリプル E になってます。はい、で、ABS が発売するシューズの中では一番大きなモデルになってまして、その非対称と言われる部分は足の形ですね。普通のシューズは対称に近い形なんですが、足の形に合わせた設計になってますので、足幅の広い方でも楽にというか履けるシューズ、ストレスがあまりない形で履けるかなと、そういうふうに思います。はい、日本人の平均の横幅というのはダブル E と言われていますが、幅広の方に特化したシューズということなんでしょうか？そうですね、もうそこしか考えてないシューズで、やっぱ足幅が広くて困っている方にはもう持ってこいのシューズかなと、そういうふうに思います。はい、こちらのシューズの質感、本革に感じますが、アッパーは何の素材を使用しているんですか？はい、一見その本革に見えそうなんですが、これは高級マイクロファイバーという形で、俗に言うフェイクレザーになるんですけども、こちらの素材を使ってまして、素材は PVC、PU、という合成の比較があるんですが、こちらは第3のその比較と言われてまして、最高級の代替素材ということで、本革ではないですが、本革に近い、パフォーマンスがあって、柔らかいし、非常に柔軟性があるという形で、コスパがいい商品になると思いますね。コスパがいいというのは、この辺が分からずて、やはり嬉しいものですよね。ぜひ、ダブルイーコバでも販売していただきたいと思います。はい、さて、マイナーチェンジということなんですが、変更になった部分はどこなんでしょうか？はい、最上級モデルの NV6 と同様なんですが、フィット感とホールド感を上げるために、中足部にはゴムを装着し、内側ですね、中足部っていうのはここですね、こちらの真ん中の部分になりますけども、ゴムを装着して、後ろには適度な硬さのカウンターを入れております。それによって高足部も程よく固定し、中足部も固定し、横ブレをなくすというような設計になっております。やはり NV6 同様に、いいものはミドル価格帯でもつけているということですね。そうですね、やはりいいものは外したらまずいなということでつけています。はい、そしてこちらの紐を通す部分、こちらの穴も7個になってますよね。はい、こちらのタイプもですね、ホールド感とフィット感を、上げるために7穴にしました。で、25.5 以上は7穴で、25.0 以下は6穴になっています。ただ7穴目を使うっていうとなるとですね、よりやっぱり高速感が増えますので、どうしても嫌だという方は6穴でご使用いただければと、そういうふうに思います。はい、ご自身に合わせて使っていただきたいと思います。そして気になるのがこちらのオレンジの部分、これは何でしょうか？はい、はい、こちらは NV6 と同様になるんですが、この硬い素材の部分を一部だけ、柔らかい素材に変えて蹴りやすくする設計になっております。蹴りやし強化という形で、素材を変えているというような状況ですね。はい、まさに足幅の広い方に特化したシューズということがよく分かりました。はい、それでは最後におさらいをしていってもよろしいでしょうか？はい、よろしくお願いします。はい、高級マイクロレザーを使用し、本革にも負けない質感と柔軟性、耐久性を兼ね備えています。足幅の広い方に特化したトリプル E ワイド設計、中足部、高足部を補強することでホールド感をアップさせ、横ブレを防止、紐通しの穴を増やすことでフィット感、ホールド感がアップ、
エアーベンド、ヌレ防止生地、蹴り足に強化素材をつけ、細部にわたりこだわっているシューズです。色はブラックシルバーとホワイトシルバーの2色で、サイズは22から28センチまで 0.5 刻みであり、ブラックシルバーのみ1センチ刻みの29センチ、30センチがあります。皆様いかがだったでしょうか。こちらの S999 シューズは絶賛発売中です。ぜひ最寄りのプロショップにてお買い求めください。後藤さん、ありがとうございました。ありがとうございました。